はい、皆さんこんにちは、村長です。今日はアイゾトープのオゾンの徹底解説ということで動画を作ってみました。先日 DTM の Facebook グループでオゾンのポイントを少し皆さんに公開させていただいたら、いつもの数倍のいいねやらコメントなどをいただきました。いかにアイゾトープを使われて、そして最近キャンペーンなどでも安くなっていますので、皆さんがかなり使ってるなということを実感しまして、動画を作ることに決めました。僕は普段 DTM のレッスンなどもしてるんですけれども、生徒さんの傾向を見ていましても、せっかくのオゾンをうまく使えていない、もしくはオゾン遺伝の問題がある、そういうような方が多いことが分かっています。ですから、その辺のところも踏まえて今日はお話をしたいと思います。村長ミュージックスタジオ。まずオゾンに入る前に、いわゆる最終マスタリングではやらないといけないことがあります。そしてミックスの段階からターゲットを絞っておかないといけません。今日はもう簡単にミックスのオケとボーカルという単純な構成で作られているわけですけれども、波形を見ていただいても、この上のオケはかなり目いっぱいのノーマライズがかかっています。例えばこれをノーマライズします。はい、したところで何も変わりません。同じようにボーカルトラックもノーマライズをしてみます。若干だけ上がりましたね。ここで重要なことは、サウンドメイクをするということは入力のゲイン、ライブなどではそのままミキサーのゲインになるわけですけれども、 DTM ではもう録音が終わっていると仮定しましたら、この一つ一つのトラックのゲインが基本的には適正でないと、今のようにノーマライズノーマライズということは、この時点で音が0デシベルを超えるほどの音量になっている可能性がある。こことっても重要ですので、皆さん押さえてください。ということは、このミキサーの画面でユニティゲインと言いますが、いわゆる0デシベルを指しているところにフェーダーがあります。この時点でノーマライズをしていたとしたら、0デシベルを超えることはありません。こういう音です。当たり前ですが、オケが少しボーカルを勝ってしまっています。いろんなプラグインとかを入れて調整するのもいいのですが、今日はプラグインはこのように何も入っていません。ですから、この時点で各トラックはだいたいマイナス10デシベルからマイナス5デシベル。よくミックスなんかの勉強で言われるのは、マイナス6デシベルにトラックを合わせましょうということが言われます。今ノーマライズをしたということは、マイナス0が最高のところではあるわけですね。ですから、これを基本僕の場合はマイナス6にこのぐらいに合わせたりします。これで、正確な値は別としまして、この辺ぐらいのトラックメイクができていないといけないということになります。そして普段はこのぐらいのミキサーでもいいと思うんですが、
最終マスタリングをするときはどの DAW でもこのようにミキサーを大きく表現できて、フェーダーの長さをかなり大きめにするとレベルがよくわかります。メーターが振ってる状況が把握しやすいということですね。もう一度音を鳴らしてみます。オケはドラムとかも入っていて、感覚的にはオケの方が大きく聞こえます。まあ、そういう時は若干ですね、こちらを上げて3デシベルぐらいにするのも良いでしょう。このようにして皆さんのミキサー、これが仮に10トラックぐらいあった時に、それを見てるとですね、このようにものすごく上がったり下がったり上がったり下がったり、このようになってるのが多いんですけれども、僕は音響なんかをするときにでも、まずはゲインをしっかり揃えて、そしてここはこのようにユニティゲイン近くでやっても大方は聴ける音楽であるというのがとっても重要です。そして若干だけこのバランスを取るときに、フェイダーというのは基本的にはユニティゲイン近くで音を合わすというふうにするのがベストです。特に実際のミキサーの機械ではボリュームの特性自身がユニティゲイン近くでとってもバランスよく動くようにボリューム特性が設定されています。仮に何かゲインが大きくってこのような場所で合わすとしても、メーカーが開発するときにそういうことを意図としていません。基本的にはユニティゲイン近くで合わせば一番最高のパフォーマンスができるように設計されているわけです。こことっても重要ですので、そして鳴らしてみたときに若干足らないところを、今ちょっとボーカルが小さいです。このように基本はユニティゲインで、そこからまあ上げる、もしくは音響のセオリーからしますと上げるのではなく基本的には下げる。このようにしてミックスバランスを取るという、それが重要だということを、冒頭長くなりましたけれどもしっかり押さえてください。そうやってこそオゾンの最高のパフォーマンスができるということを忘れないでください。じゃあ本題のオゾンをインサートして立ち上げますと、まずはこのような形になっています。オゾンの素晴らしいことは、マスタリングの知識なくてもできるこのマスターアシスタントという機能がとっても優秀で、これによってマスタリングが一般のユーザーさんの範疇に入ってきたことは間違いありません。この数年これがあってこそ DTM が発展したとも言える機能かもわかりません。そしてここでマスターアシスタントを押しますと、基本的にはこのような画面になります。モダンとヴィンテージというのは、最近の音楽とかではこのモダンを使う方がいいでしょうし、ヴィンテージというのはアナログタイプのヴィンテージのプラグインが刺されるような確率が多くなるというようなものです。そしてラウドネスは、このマニュアルとリファレンスというのは基本マニュアルを押しましょう。ロー、ミッド、ハイというのは音圧の強さをローかミドルかハイ選びます。今回は通常のポップスですのでミドルを選んでおきます。そして
YouTube 用とかを作るときはここでストリーミングを選択します。 CD 制作するときなどはこちらを選んでください。そして NEXT ボタンを押して再生をするんですけれども、再生する場所は今上でループを設定してますように、できましたらサビのような一番ボリュームが上がるところでチェックする、これがオゾンの鉄則です。じゃあやってみます。今僕は途中で戻しましたよね。それはどうしてかというと、いわゆる先ほども言いましたようにボリュームの大きいところで判断さす方がいいですので、もし音が小さくなってきたら今のようにするのもよし、初めからループを強いところにだけこのように設定しておく、こういうことも重要です。そして最終このボタンを押しますと、オゾンが人工知能でこれでよしと思うガイドラインを示してくれたわけです。オゾンではここでプリセットという機能を使えますが、このプリセットというのはあまり意味をなしません。ニュートロンの場合とは別でして、やっぱり音楽の特性などに合わせて AI 機能が最適化してくれますので、できるだけアシスタントでやる方がオゾンの場合はいいと思います。各ツールを見てみましょう。イコライザーはちょっと低音だけを強調するようにかかりました。でもその他はほぼ一直線ですよね。大方のイコライザーがミックスの時点で正解だったということを表しています。これがもしこのようにいろんなところが変わるようでしたら、ミックスのバランスがあまり良くないというふうにも言えますので、もう一度ミックスを見直してみるというのも重要です。そしてここではヴィンテージ EQ も自動的にかかりました。このヴィンテージ EQ はぜひとも使ってください。モザンで大体のラインを作ったとしても、このヴィンテージ EQ を指すということはとっても重要なことです。このヴィンテージ EQ は言わずと知れたプルテックの世界中のマスタリングスタジオが使っているイコライダーでして、大きな特徴はこの今指してますベースのところで同じ今 60Hz の部分をこのように上げたり、そしてまたそれをカットしたり、同じ周波数をブーストしたりカットしたりするという特殊なイコライザーで、これが世界中のプロからとても支持されています。もちろん全く同じところというのではなくって、音楽的に低音を上げるとどうしてもモコモコしてしまうイコライザーを少し上の部分とかでカットすることによって、そのモコモコ感をなくしてすっきりした低音域を作るような特殊なイコライダーです。ちょっと元のように戻しておきましょう。そして大きく分けて6つのセクションがあるんですけれども、もう一つの最大の武器はこの下側の中央の EQ です。これはミッドの領域を司るんですけれども、これの使い方ですけれども、僕の場合はこれを一旦ある程度上げます。そして聞きながらどこをカットすると、これカットの方向に動くわけですけれども、どこをカットすると一番自分の思いに近くなるか、それを判断して
やるようにします。あまりこのような低音を切るとちょっと音がスカスカしましたね。僕は4キロのところをカットすると一番自分の理想的な音になるような感じを持ちました。それが決まったらここからカットの量を下げていきます。はい、このようにするんですが、オゾンのイコライザー系のこのツールには MS 処理をできるこのツールがあります。皆さんはここもほとんどの方が使っていませんので、必ずここは今全世界のマスタリングスタジオでの傾向としてはほぼほぼ MS 処理をしようというような流れになっていますので、 MS 処理をするとミッドとサイドというふうに音を管理できて、これを選ぶだけで音像に芯ができ、安定したバランスになります。このようにすると、もちろんサイドというのも別のイコライザーが設定できます。サイドの成分というのは基本的には音として高音部分を司る場合が多いですので、高音部分をコントロールするような形でイコライザーをしていくといいと思います。これが重要なポイントです。そして後先しましたけれども、僕は必ずマスタリングというのはステレオワイド感もとっても重要なファクターになりますので、いろんなことをする前に本当はこのイメージャーを追加することをお勧めします。そして入れたイメージャーはここの場所にあっては、せっかく前でマキシマイダーで音圧管理をしているのに、またイメージャーで音のバランスを変えてしまうことになりますので、必ずマキシマイダーの前にイメージャーを入れることをお勧めします。そして僕の今の音源の場合はここでリミッターも自動的に動いています。でもマキシマイダーを使うことがあれば、このリミッターはそんなに大きく意識する必要はないでしょう。そしてこのマキシマイダーというのは、まずここに皆さんがこれなんだと思っているトゥルーピークのボタンがあります。このトゥルーピークは保険のようなもので、これをやっておくとアナログ的に波形が、もちろんここマイナス1デシベル以上上がらないようにセリングが指定されているわけですけれども、例えば音圧を CD 用にもう少し 0.1 とかこの辺にした時に、一瞬上がるトゥルーピークというのが0デシベルを超える場合があるんですね。その時にこれは安全パイのようにつけておくと安心できます。そして今の音圧で
いいのかということですが、ターゲットが今マイナス 14LUFS です。ラウドネスの単位ですけれども、 YouTube とかでちょうどいいような設定になっていますが、もう少し仮に音圧を上げたいような時はここをダブルクリックすると手入力ができます。マイナス 13dB ぐらいに僕は設定しようと思います。そしたらここを再生しながら、このランスレッショルドというのを押すと、もう一度自動的にマキシマイダーのスレッショルドを調整してくれます。やってみます。一番強そうなところで、安定して止まりそうな場所でランは切ればいいと思います。もう一度測り直すと、スレッショルドをマイナス 2.6dB に変更されました。あとはグラフを見てどれだけ音を抑えるか、まあ先ほどと同じようにセリングをマイナス 1dB ぐらいに設定をしておきますが、この状態で波形を見て、今は圧縮が全くかかっていません。これちょっと上げます。今このように青いラインが若干コンプレッサー効いて圧縮をかけています。8ぐらいにするとそういう状態が起こります。どうしても音圧をしっかり上げたい人は、今でいうマイナス 8.5dB ぐらいにスレッショルドを持っていけばいいでしょう。でもそうでない場合はもう少し下げておくとちょうどいいようなスレッショルドになります。ということは、やはり人工知能 AI が出した最初の値ぐらいがちょうど良かったということです。その他に右にもパラメーターはありますが、ここはすごく覚えないといけないパラメーターではないです。あとそれよりも左側のパラメーターで、こちらですね、ここで若干音のキャラクターが変わりますので、ここは自分の好みで設定することの方がいいでしょう。次ですけれども、先ほど指しましたイメージャー、これの使い方を最後に説明したいと思います。これはまずこの下のステレオイズという、まあステレオを管理するモードにしまして、僕のやってるのはまずは15というような値の前後で調整をしていくことになります。そしてここでこの上側のところで、これを4つの領域に分けるために上で3回このように合わします。そして音を流しながらラーンを押します。数秒測るとこのように最適化されたブロックを初心者の人にも簡単なように分けてくれるような機能があります。そしてステレオワイド感を作っていくのに重要なポイントは、黄土色をしているこの領域を若干上げていくことによって広がりが明確に分かってきます。そしてその上の2つの高音域はさらに広げても大丈夫です。ざっくりですけれども、このような感じで、そしてこの低音は
もう絶対と言っていいほど上げると音が濁ってきます。ですからここは基本はゼロのままでいいと思います。これで少しやってみます。バイパスします。もう一度入れます。この領域をあまり上げすぎると、特にボーカル領域などがダブラーがかかったような、少し二重になっていくようなイメージになりますので、そこまでいくとやりすぎです。ここらを皆さん、まあ好みではいいというものの調整してみてください。そしてまあオドンを使うにはフリーウェアでもいいですので、基本的には必ずラウドネスメーターを最後に入れましょう。僕もいろいろなのを使っていますが、まずはウェーブスのものをちょっと使ってみます。これで聞きながらちゃんと自分の目的になっているか、ラウドネスを計測してください。で測ります。その理由はイメージャーを入れたからです。イメージャーの分だけ下げようとしましたね。もう一度リセットして測ります。マイナス13ぐらいになってきましたね。このようにオゾンのランスレッショルドで設定したように、こちらのラウドネスメーターもきっちりあった値に抑えてくれてるということです。ですから、それが分かれば、ラウドネスメーターがなくてもいいということにもなりますが、ぜひとも研究のためにも、無料のラウドネスメーター、もしくは、ラウについてるラウドネスメーターなどを活用していただいて、ぜひとも安定した音圧で作品が作れるように研究をしてみてください。もう一度最初に戻って言いますが、いいマスタリングができるかは、この初めの各トラックの弦、これが一番重要です。そしてミキシング自身が約マイナス6デシベルぐらい、このミックスした状態がですね、このマキシマイダーが最適な範囲でできるようになります。例えばミックスの状態がものすごく小さい場合、このスレッショルドが自動的にこのマイナス20に設定されます。ということはマイナス20よりももっとスレッショルドを上げないと目的のラウドネスにならないということです。ですから小さすぎもダメですし、もちろん大きすぎるとオゾンが調整する余裕がなくなりますので、ぜひともこの最初にやるミックス、もしくは初めのトラックの音の大きさ、これを最重要ポイントに考えてからオドンを実行していただいて、いいマスタリングを
していただきたいと思っています。今日は超人気のアイドトープオゾンの基本的な使い方の流れ、そこらを説明しました。 MS 処理を実行してイメージャーを使ってマキシマイダーにはトゥルーピークを入れてランスレッショルドでちゃんとした音圧測定をする。まだまだオゾンにはたくさんの機能があるんですが、僕が主に使っているところも今日のそのようなポイントですので、ぜひとも皆さんそこは最重要ポイントとして学習していただければと思います。村長でした。